くだな。アンコールありがとうございます。もうとにかくね、一日でも早く建設できるように、ね、はい、皆さん地元釧路から盛り上げていきたいなというふうに思います。皆さんいかがでしょうか。今日のコンサート、あっという間に終わったと思うんですけど、どうでしたか。楽しんでもらいましたか。今日の出てくれた人たち、出演してくれた人たち、もう一度そうですね、ここで呼びたいなっていうふうに思います、はい、でオープニングね、華々しく飾っていただきました、ね、スタジオ RE の皆さんです。帰らないでみんな戻ってくれてくれたんですよ。ありがとうございます、ね、ありがとうございます。あと石田恵里さん、ミッキーくるりととね、ピアノも、あ、飯田恵里さんね、飯田恵里さんとミッキーで、キットキット香川康信さん、僕の紙飛行機歌ってくれてます、ね、いつもありがとうございます。なんと今日のコンサートのためにね、実は歌を作ってきました、はい、この同立公演建設を求めるキャンペーンソングを作らせていただきました。でこのキットっていうのをね、あの詞書いてって言ったらもうすぐ入ってきてくれて、2日で仕上げてきて、でそれに僕が曲をつけて、でピアノいるなと思って、あのピアノレコーディングさせてもらったんですけど、じゃあここでピアニスト呼びます、はい、副社長、副社長、副社長、ピアノ副社長です。まあこの歌を通してね、あのたくさんの人たちに同立公演作ってっていう機運をね、記念写真、記念写真、え、ここで撮るの今今撮るの。すいません、皆さん、あの記念写真撮らせてもらいます。はい、はい、ポーズ。なんかあの辺だと思う、ね、これいいですか。もういいの。これ初めてですね、こういう本番中に歌わせるの。 OK ですね。もうこのね、公演を作ってって気運を高めて盛り上げていけたら、はい、いけたらいいなっていうふうに思います。この曲はもういろんなところで、もういろんな人、田川さんも今歌って動画をアップしようとしてるしね、はい、キットもそうだし、そうですね、いろんな人たちがこの曲を歌ってあの演奏したりして、あの盛り上げて、このね、あの公演建設盛り上げていきたいなというふうに思いますんで、皆さんよろしくお願いします。それではキャンペーンソングのハートという曲なんですけども、その曲を最後みんなで歌って今日のコンサート終わりたいなというふうに思います。皆さんどうもありがとうございました。Thank you.
は君の隣だ。芝生の上へ転んで固まったあの日の約束、忘れないよ覚えてるから。大好きなこの街に素敵な場所もが生まれる。またすぐに歩いてく僕らの夢かなまで、強く手を握ってほら、君にできることは君にしかできない。だよ Yeah.